今、まずはですね、2台のマシンエンジンスタートサインが出ました。実は昨年をもって、全日本のレース、そして世界選手権のレースから2ストロークの、エンジン2サイクルというですね、エンジンのレースというのは、姿を消しました。この GP250 もですね、ちょうど今から3年前にですね、青山博選手が最後にチャンピオンを取って、世界選手権から姿を消したカテゴリーなんですけども、やはりこの昔の WGP といえば2ストロークのこの白いキックにボコボコ出しながらね、あったかい音で走るというのが私ですね。さあ、そしてその GP250 のさらに倍の排気量を持ちます当時の最高峰クラス、500cc の、CB500 のエンジンからスタートしていきましょう。はい、今ケビンさんがスタートサインを出してくださってます。では CB500 エンジンスタートお願いします。さあ、続いてじゃあ GT500 クラスいきましょう。 GT500 クラスのエンジンスタートお願いします。スタートサイン出してくださいました。ありがとうございます、ケビンさん。じゃあちょっとこちらの方に来てくださいね。さあ、今エンジンスタートを試みております、CB500 なんですが、こちらはですね、もともと市販車ベースのマシンです。500と言いながら760cc ほどのですね、エンジンが乗っているようです。レース用のエンジンが乗っているようです。